はい、いつもご視聴ありがとうございます。こんにちは、おしんちゃんことごしあいです。本日は、タコの鉄さんにお邪魔しております。今回、なんで、関西の方に来ているかというと、一日さん TV さんという、YouTube チャンネルに、大食いの、増口幸男ちゃんと一緒に、出演させていただくことになった関係で、こちらの方にお邪魔しておりました。もうね、撮影は、終わったのですが、大食い以外にもいろいろ大食い要素もね、もちろんありつつ、まだやったことないね、楽しい企画いろいろ盛りだくさんで、すごい楽しかったんで、ご覧ください。それでは行ってこようと思います。今回予約はしてないんで、チャレンジはしないんですが、それでもね、3、4人前の量があるらしいので、このスペシャルと鉄板が2つ分たこ焼き焼けるんで、この鉄焼きとちょっと変わり種のほうれん草たこ焼き食べたいと思います。タコの鉄さんでは自分で焼いていくスタイルなので、早速準備していこうと思います。油を塗って出します。作ってもらったたこ焼きは大阪でいくつか食べたんですけど、自分で焼くスタイルって初めて。すごい、あ、こういう感じなんですね。全然違うでしょ、たこもでかいでしょ。大きいですね。これね、看板メニューだからね、でかいんです。おにぎりもすごいたっぷり。はい、あ、すごい、たっぷり。天かすパラパラ、で、火を持って1個でいいですこれは、はい、どうしたらね、はい、寄せてください。あ、なるほど、全部寄せて、とりあえず今日も食べたい。はい、すごいいい香りがする。なんとかいい感じに出来上がりました。あ、大きい。
召し上がれますかね。大丈夫です。これでマヨネーズ重なりどうぞ。はい、タコの鉄さん、いろんな、ソースがあるのですが、今回タコの鉄たこ焼きの方は、左側が、タコの鉄オリジナルソース、こちらが辛さが癖になる辛口ドロソースで、食べてみようと思います。こちらほうれん草の方は一緒に持ってきてくださったこの醤油だれでいただいていこうと思います。醤油マヨも美味しそうです。うん、なんかこっちはちょっと崩れちゃったけど、ほうれん草すごくうまく焼けました。食べていこうと思います。はい、では温かいうちにいただいていこうと思います。いただきます。
て食べたんですけど、美味しいですね、これ。すごいトロトロが美味しいです。お好み焼きとまたちょっと違う感じです。もうイカもたっぷり。新潟でもこれ食べられるお店できてほしい。本当好きだこれ。トロトロ。今日から私の好きな食べ物、ゆかし焼きに決まりました。これはね、炭酸物です。ありちゃうと思います。すいません、メロンソーダお願いします。2つお願いします。はい、炭酸しかです。炭酸しか買ったラフルメロンソーダ。美味しい、こんな美味しいもの初めて食べたのと。誰でも簡単にできます。たこ焼き本当に美味しかったです。たこ焼き、私の好きな食べ物ナンバーワンになっちゃいました。大好き。これ新潟で食べられるお店ないかな。本当か私知らないんですけど、もしご存知の方いらっしゃったらぜひぜひコメント欄で教えてください。本当大好きです。はい、ということで、この鉄さん本当